停発。第2テスト進行。この電車は普通電車の西赤字駅です。西赤字駅まで各駅に停車いたします。次はセットンダです。第1テスト進行。セットンダ停車停止位置7。飛んだ停車定着。鉄コンダです。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。2番乗り場から普通西明石行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。はじめ点出発進行。鉄飛んだ停発。定着。茨城です。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。2番乗り場から普通西
はじめ天出発進行茨城併発次は全力です。大関係進行第二テスト進行第一テスト進行進行千里岡停止位置交通全力です。お出口は左側です。千里岡停車停着千里岡ですお忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際足元にご注意ください。3番乗り場から西明石行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。はじめ天出発進行千里岡併発次は岸辺です。第一テスト進行
停車定着。2番乗り場から普通西明石行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。閉じ目変。出発進行岸辺停泊。停車定着。ツイタです。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。2番乗り場から普通西明石行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。閉じ目変。出発進行吹田停泊。
東淀川停車定着。東淀川でお忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。2番乗り場から普通西明石行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。閉じ目10出発進行東淀川停発。定着。足元にご注意ください。足元にご注意ください。新大阪です。到着の電車は普通西明石行きです。吹田ドアからご乗車ください。15番乗り場から普通西明石行きが発車します。ドアが閉まりますのでご注意ください。ドアが閉まります。閉じ目10出発進行新大阪停発。次
停車大阪です。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。山手線到着です。